海外の動画でよく聞く効果音ティア表。まずはこれ、使える幅が広すぎるプラス、音がシュールで面白い、間違いなく最強、文句なしのエスティア。とりあえず入れとけばそれっぽくなる万能枠、間違いなくエスティア。うるさいだけで面白くなる最強の暴力。1日ショート動画全部これだったエスティア。